皆さんこんにちは、人生レゴブルだ。ヒロインだ。はい、今回紹介するレゴはこちら。はい、こちらレゴシティポリストラック司令本部脱走編です。はい、今回はこちらを組み立ててレビューしたいと思います。はい、今回は久しぶりにレゴシティを組み立てます。最近リクエストとかでシティを作ってくださいという声があったので、今回はこちらを組み立てます。ちなみにレゴシティをレビューするのはほぼ1年ぶりです。ちなみに僕は去年の確か夏頃にコストコで2000円ちょっとで買いました。最近のレゴシティのポリスってこういったキャラクターがあるのすっごいいいですよね。そしてこちらのポリストラック司令本部にはギミックが盛りだくさんです。まずなんといってもこちらですね、このエッグランチャー。実はこれがめちゃくちゃ楽しみなんですよね。箱の後ろはこんな感じです。ちなみにこちらの定価は5780円で、ピース数は436ピースです。はい、それではレゴシティポリストラック司令本部脱走編を組み立てます。はい、まずは組み立てが終わりました。ちなみに全部で1時間15分かかりました。では今からこちらのシールを貼って完成させたいと思います。せーので、はい、完成。ポリストラック司令本部脱走編です。
いや久しぶりにレゴシティ組んだんですけど、やっぱすごいですね。シール結構多いかなって思ってたんですけど、シール枚数はたったの8枚だったので5分で貼れました。昔のレゴシティってめちゃくちゃシール貼らなくちゃいけなかったんですけど、最近のレゴシティはプリントパーツがあることによって貼るシールの枚数も減ったので結構作りやすかったです。はい、今回付属するミニフィグは全部で4体です。右からグレイシーグッドハート、デューク・ディテイン、スネークラトラー、女性の囚人です。去年のレゴシティってこういう感じでミニフィグに名前ついてますよね。これすごいいいな。僕個人的にデュークの警察の服めっちゃ好きなんですよね。なんかザ・デカって感じがしてすっごい好きです。背面はこのようになってます。個人的に思ったのが、このスネークラトラーがおそらく泥棒たちのボスなんじゃないかなって思います。顔はすごいボスっぽいんですけど、なんか服装が農園の人みたいな感じですね。そしてグレイシーとデュークと女性囚人はリバーシブルフェイスとなってますので、はい、こんな感じで表情を変えることができます。はい、続いては乗り物について説明します。まずこちらがトラクタートレーラーです。こちらのトラクタートレーラーは赤色と黒色がベースになっていて、造形もよく作られています。横から見るとこんな感じで、後ろから見るとこんな感じです。はい、では近くで見ましょう。トラクタートレーラーのこのシールパーツは卵に泥棒のアイマスクをしていて結構かっこいいです。そして後ろのこのエッグランチャー、僕このエッグランチャーが何気にすっごい楽しみなんですよね。上には卵2つ乗っていて、ここにエッグミサイルを入れます。そして後ろにはチェーンパーツがついています。タイヤがついてますので、こんな感じで転がし走行で遊べれます。ではスネークのミニフィグを乗せます。はい、乗せてみるとこんな感じです。ではエッグランチャーを発射させたいと思います。まずミサイルをこのようにセットすると、後ろの発射ボタンが引き出されますので、であとは発射します。ではいきます。おー、勢いよく発射されました。ちなみにエッグミサイルは全部で3つ付属します。はい、続いてはこちらのトレーラーを見ましょう。もうすごいかっこいいですね。僕個人的にこのライトイエローのパーツは初めて見たんですけど、結構割と明るいです。横から見るとこんな感じで、後ろから見るとこんな感じです。はい、では近くで見ましょう。まずこちらがトレーラーの先頭部分です。おー、やっぱね、警察の車っぽくてすごいかっこいいですね。僕個人的にこのポリスのプリントパーツめちゃめちゃかっこいいですね。これって昔よくシールで貼ってたんですけど、こんな感じでプリントパーツになったのすっごい嬉しいです。ちなみにこのトレーラーの部分は簡単に取れます。はい、では改めて全体を見回すとこんな感じです。正面のライトの部分もすごいよく作られています。で、パトランプについてはクリアのタイルパーツで再現されています。個人的にここにサウンドライトブロックを入れて欲しかったなって思います。タイヤがついてますので、こんな感じで転がし走行で遊べれます。では内部を見ましょう。はい、内部はこのようになっていて、割とさっぱりしています。そしてここにグレイシーのミニフィグを乗せます。はい、乗せてみるとこんな感じです。はい、では続いてはこちらのトレーラー部分を見ましょう。ちなみにこれ正面から見るとこんな感じで前に倒れるんですけど、このヒンジパーツを下まで持ってくれば、こんな感じで水平に安定して自立します。こういうところよく考えられています。では近くで見ましょう。ちなみにこの部分の中に、よっと、はい、ドローンが入っています。このドローンも小さいんですけど、よく作られています。でこちら側には手錠がついていて、反対側にはドローンのリモコンがついています。続いてこちらの部分は簡易な牢屋になっています。ちなみにこの部分なんですけど、こんな感じで簡単に外れます。牢屋の内部はこのようになっています。簡易的な牢屋なので、作りについては結構シンプルになってます。続いてこの部分はヒンジでこのように開いて、中にドローンのライブ映像とキーボードがあります。そしてトレーラーの後ろにオフロード車があります。このトレーラーのこの部分を倒して、おお、ちょっとオフロード車を発進させます。おお、結構動きますね。じゃあ遠くでもう一度。はい、こちらがオフロード車になってます。全体をぐるっと見るとこんな感じで、いつものバギーとかと違ってこんな感じの作りになっています。そしてこのライトイエローのパーツがめちゃくちゃ目立っています。後ろにはライトと手錠がついております。今回のセットにはこちらのヘルメットがついてますので、まずはこのヘルメットをデュークに取り付けます。はい、取り付けるとこんな感じです。おー、なんかいつもと違うヘルメットでめちゃくちゃかっこいいです。はい、乗せてみるとこんな感じです。そしてこのポリストレーラーのこの部分は何なのかというと、エッグランチャーの卵をこんな感じでつけることができます。パッケージにはここにもエッグランチャーが載ってました。続いてこの牢屋の部分にこのフックを引っ掛けて、思いっきり引っ張ると
はい、こんな感じで檻を壊すことができます。箱のような感じで、こんな感じで脱走遊びができます。ちなみにこれ唯一残念なのは、立たせたり座らせたりしたいんですけど、これ止めるパーツとかがないので、これ基本安定はしません。はい、箱のようにしてみるとこんな感じです。ちなみにドローンは自立できないので、まあとりあえずここに置いておきます。なんかこうしてみるとアクション映画のワンシーンみたいで、すごい好きです。はい、レゴシティポリストラック司令本部脱走編はこんな感じです。はい、ということでレゴシティポリストラック司令本部脱走編を組み立ててレビューしていました。1年ぶりにレゴシティを作ったんですけど、最近のレゴシティもすごい進化しています。今回組み立てたポリストレーラーは思ってたより大きくて、いろんなギミック盛りだくさんでとても良かったです。それとミニフィグに名前がついていますので、ストーリー性もあってとても良かったです。個人的にはこちらのエッグランチャーギミックがすごい楽しかったです。はい、以上ヒロゲーでした。ありがとうございました。はい、以上ヒロゲーでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんならー、イエーイ。